おはようございます。私は北陸大学という日本の雪国からこちらに来ました。とても寒いところから暖かいインドに来たのに、部屋の中でですね、ちょっと涼しくて残念です。で、今日私お話しするのは、ノンネイティブ日本語教師とともに行う組織内の対話型教師研修についてです。北陸大学の日本語教師なんですけども、大きな特徴があります。3名の中国人日本語教師がいます。この教師は、日本語が母語ではない。で、毎年ですね、北陸大学の姉妹校から3名の中国人日本語教師が北陸大学に来て、日本語で日本語の授業というのを行っています。で、まだ、皆さん、多くの方がノンネイティブの日本語教師で、日本以外の国で働いているっていうのはあるんですけども、日本国内でノンネイティブの日本語教師が日本語を教えるっていうのは、まだあまり一般的ではないです。そうすると、日本語教師グルーピングすると、北陸大学にはネイティブ教師とノンネイティブ教師、そして大学の学部とですね、留学生別科という予備教育の、日本語教育をする場所があります。大学に入る前に日本語を勉強するところので、こういう形で教師が存在します。そして常勤の講師、非常勤講師、こういう形で北陸大学日本語教育というのを行っているんですね。そうすると、やはり問題が結構出てきます。で、問題の一つ目としては、ノンネイティブ日本語教師の意識というところがありました。どういうことかというと、ノンネイティブ日本語教師について、多くの方が持っている意識なんですけども、ネイティブ教師というのは、ノンネイティブの教師よりも優れているんだよという考えがあります。で、これは、ノンネイティブの日本語の先生も持っている意識でですね、ネイティブの日本語の先生もこういう意識というのを持っている。そして、ノンネイティブの日本語教師がですね、ネイティブの日本語教師に近づいていくことというのが、教師としての成長だというふうに考えられている場合というのがあります。しかし、バックマン1990ですけども、ノンネイティブ日本語教師には、ネイティブ日本語教師にはない能力というのを持っている。で、ネイティブというのは、すべての面でノンネイティブよりも上手に振る舞うことができるわけではない。ネイティブ神話というのがありますけれども、決してネイティブの先生の方が優れているわけではない。皆さんもぜひ騙されないようにしてください。ネイティブの先生が言うと、なんか信じてしまうんですけども、本当のことじゃないことっていうのもあったりします。そして、ノンネイティブ日本語教師のメリットとしてですね、横田2013なんかでは、学生の立場から日本語教師、ノンネイティブの日本語教師、こんなのがいいところだよという調査をしました。で、日本語の多様性を学べる。ちょっと違うけども、バリエーションとしては OK じゃない。で、ノンネイティブの先生の方が話しやすい。で、間違いやすいとこを教えてくれる。で、授業の中で楽しみながら日本人の悪口が言える。で、こういうのも、ノンネイティブ日本語教師のメリットだと思ってます。で、毎年3名のノンネイティブの先生が来るんですけども、やはり1年間で中国に戻ってしまう。で、1年間北陸大学で日本語を教えると、なんとなくノンネイティブのメリットとかですね、こういうことしたらいいんじゃないかな、
ていうことが分かってきます。しかし社会貢献としては、まあ、1年後に中国に戻っていい経験したなっていうのがあるんですけども、北陸大学の学生にはなかなかこう還元されていなかったということで、ノンネイティブの先生に教師研修っていうのを行うことをしました。で、以前のノンネイティブの先生たちに対する教師研修というと、一般的には日本語の運用能力の向上とかですね、異文化理解の視点から日本事情とか日本文化を理解してもらう、ネイティブ日本語教師の授業をこうモデルとした研修っていうことなんですけども、やはりノンネイティブのこのメリットというものをこう感じてもらうということで、やはり自分自身の教え方というのを客観的にこう分析していくというようなものをしました。で、具体的には定期的にインタビューというものを行いました。まあ、インタビューというかどちらかというとお話なんですけども、来日直後ですね、ノンネイティブ日本語教師についてどう思いますかねとかですね、インタビューをしていきます。そうするとその中でノンネイティブ日本語教師のメリットとかですね、JSL での日本語教育、例えばここで日本語教育を行っていく場合には教室内というのが日本語を一番多く使う場所なんですけども、日本では教室の外の方が日本語を一番多く使う、そういう環境の中での日本語教育というものにこうシフトしていくというようなことを少しこうお話をしていてですね、いろんなこう気づきを得るというような研修をしていました。で、その中で気づきとしてですね、横田2017では日本におけるノンネイティブ日本語教師というのはネイティブ日本語教師の代わりではなくて、ノンネイティブだから活かせるこう特徴がある、で、その必要性を感じたとかですね、作文とか会話はネイティブの人がやるというような意識があったんだけども、私たちもできるんじゃないかなとか、 JSL での環境の日本語教育では JFL の環境とは違う方法で、まあ、授業を行わなくちゃいけない。で、こういうインタビューを通じて、まあ、今まで考えなかったことというものをこう考えるようになったというようなことが気づきがありました。で、もう一つはさっきいろいろなタイプの日本語教師がこう存在するということだったんですけども、日本語教師のコーディネーターはですね、ノンネイティブ日本語教師とインタビューなんかをしながら結構交流がありました。で、コーディネーターは学部の教員なので、学部の非常勤と常勤講師とはこう交流がある。で、留学生別科の常勤の先生とは交流があったんですけども、非常勤講師とはこう交流がないとかですね、非常勤講師同士は部屋が同じなので交流がある。というふうに、なかなかこう交流をこう持つというような機会というのがありませんでした。で、こういう2つの問題があってですね、ノンネイティブ日本語教師の方の問題というのはどんなものかというと、1対1の対話ではこういろいろな問題とか気づきっていうのが出てきたんですけども、それが教員間の中ではなかなか共有できないという問題がありました。また個人というよりはノンネイティブについてどう思いますかとか、JSL の環境での日本語教育ってどうですかということだったんで、やはりこう個人にこう焦点を当てることというのが非常に難しかった。で、まあ、3つ目もちょっと似てるんですけども、個人的な解決にはなるけども、こう組織的にですね、いい日本語教育をこう行っていくような組織にこう影響を及ぼすというのはあまりなかったのかなというふうに、ということでした。で、日本語教師間のコミュニケーションもですね、ノンネイティブ日本語教師の問題と同じように、まあ、問題を共有できていない。で、ノンネイティブ日本語教師って日本で必要なのっていうような話が出たりですね、かなりこう否定的に捉えているということがありました。そして、まあ、組織的なミーティングというのがなかなかこうできないという環境でですね、まあ、こういう問題を解決しようということで、対話型教師研修というものを行っていました。で、今回の研究の目的は、組織内の
対話型教師研修の実践報告というのをして、それに対して、まあ、ネイティブ日本語教師、ノンネイティブ日本語教師にインタビューの調査を行うということをしました。で、具体的には対話型教師研修について、まあ、どういうふうに感じていたのか、で、ノンネイティブ日本語教師についてどういうふうに感じたのか、まあ、ノンネイティブの先生には、まあ、どういう形でこう感じたのかということを聞きました。そして、まあ、研修をこう行って、まあ、時間を使って研修をしてますので、じゃあその研修を行うことによって何かこう授業に生かされたのかなというようなことを調査しました。明らかにしました。で、対話型教師研修ってなんかあんまり聞いたことがない言葉なんですけども、立岡2016ですね、参加者同士の対話によって、まあ、共同で問題を解決する。まあ、その場に参加をして問題というのを解決していくというのと、他者の実践を理解し、自分自身の実践につなげる。実際にこう行っているものというものを、まあ、自分の問題として、考えてみるということです。そして、ある期間継続して行う。で、これは、いろんな研修なんですけれども、単発でこう終わってしまうんですよね。やはり研修に参加しました。でもそこで終わってしまうというので、まあ、1年間こうある期間を継続して行うというのがすごく大切というふうに言ってます。で、こういう場を参加者による学び合いコミュニティとなるようにすることを目指す研修、こういうのが対話型教師研修というふうにこうイメージしていただければいいかなというふうに思います。まあ、皆さんが集まって自分自身の問題を語っていく、また自分自身の、まあ、秘密でもいいですね、すごく上手にできるものというのをお話ししていって、みんなで共有していくというようなことをしていくようなものです。で、北陸大学ではじゃあどういう研修を行ったかというと、研修の目的としては自己教育力というものをこう育成していくための日本語教育研修で、まあ、研修を受けて何かこう覚えていくとか、新しいものをこう取り入れていくというよりは、何かこう新しい発見をして、その発見によってこう授業がこう改善していくような、まあ、学びの場というものを目指すというようなものをしました。で、これはやっぱりさっきもお話ししたように、知識とかスキルをこう得てそれをこう真似するというわけではなくて、それをもとに自分自身はこうどういうことができるのかというようなことを、まあ、皆さんこう自由にお話をする場ですね。なので飲み物を持ち込んでもいいですよですね。これ実際行ったのがお昼休みなので、ご飯を食べながらやってもいいですねという形で一つの場所に集まって、カフェみたいな感じですね。カフェみたいな感じでこうお話をしていく中で、自分自身こうどういうものをこう気がついていくのかというようなことを行いました。で、研修の方法なんですけども、今日本では FD って言って教育改革をしましょうとかですね、全員参加ですとかっていう研修があるんですけども、日本語教育に関わる全ての教員が、まあ、自由に参加できるようなものにしました。さっき言ったネイティブとかノンネイティブも超える、所属も超える、で、非常勤とか常勤とかも関係なく誰でも来ていいですよ、そこでちょっとお話をしましょうという形で自由参加しました。で、大体ですね、月に1回を目標にですね、できなかった年もあるんですけども、月に1回というのを目標にして、個人の工夫ですね、私こういう工夫してますよ、あと授業のこれどういうふうにしたらいいのかなっていう問題をこう話す。で、まあ、話題提供として20分ぐらいお話ししていただいてですね、その後自由に対話をしていくという形で研修をしました。で、やはりこれ昼休みの短い時間ということで、研修終了後は LINE グループという会話をするアプリですね。
多分インドであんまり使われてないですかね。を使って継続して意見のこう交換をしていくというようなことを行いました。2016年はこんな形でですね、スマートフォンを使った授業とか、学習者の発話からの教室運営ですね。こういう形で、各教員が自分がこう得意とするものとか、ちょっと難しいなと思うものとかっていうものを、月に1回話をして、まあ皆さんで共有しながら、まあざっくばらにお話しするということをしました。で、2017年は、ちょっと回数が少ないんですけども、前期2回、後期2回、こういう形で、研修会を行いました。で、2018年度、今年度ですね。今年度5回行ってですね、まあ授業中、まあ死後 OK の授業をこうしましょうとかですね、ステレオタイプとどういうふうにこう向き合っていくのかというような中でいろんなお話をしました。で、今回の調査なんですけども、日本語教師7名に反構造化インタビューを行いました。で、まあ、スキャット大谷2018を使ってですね、インタビューをまあ文字化して、コーディングをして、ストーリーラインをこう作ってですね、で、そのストーリーラインの中から大きく3つのものというものを少し抜き出すというようなものをしてみました。1つは対話型の教師研修について、で、2つ目はノンネイティブ日本語教師について、そして研修をどのようにこう活かしたかというようなものをピックアップしてみました。で、ネイティブ日本語教師なんですけども、やはり交流をすることでこういろんなアイデアというのが出てきた。自分と関係がある、やはり同じ科目をこう教えて、同じ科目を同じ組織で同じような学生にこう教えてるということで、やはりこう自分自身が関係のある問題というふうに思えることができた。で、まあコーヒー飲みながらとかご飯食べながらしたので、まあリラックスした雰囲気でできた。で、他の先生の授業の工夫を聞くことができた。これ多分皆さんもそうなんですけども、研究とか問題点のお話はするんですけど、あんまり自慢話みたいなものってしないんですよね。で、その工夫、私こんなのしてますよって話ができて、そういうことができたというのはすごく良かったというのがありました。で、じゃあノンネイティブ日本語教師についてはどう思ったかというと、まあ、学生が好みそうなことというのも分かりましたよ。また普段なかなか分からないノンネイティブの先生の苦労というのも知ることができた。またメリットについて考えることもできたというのがあります。そしてじゃあ授業にはどういうふうにこう生かしていったかというと、まあ取り入れましたというものと、あとは自分自身の教育ビリーフスというのもこう再考することができた。で、ノンネイティブの先生にも今までは相談するというのことがなかったけども、ちょっと聞いてみようかなということが生まれた。まあ、実際改善には至ってないというのもあったんですけども、これは改善しないということではなくて、しようかなというふうに思ってるけどまだ改善まではしてません。じゃあノンネイティブの先生たちはどうだったかというと、やはり同じようにですね、自由な雰囲気でこう話ができる。で、普段やっぱり交流がなかったものが交流ができたというのはすごくいい。で、さらには、まあさっきの作文とか会話なんですけども、作文とか会話もノンネイティブの先生たちも授業を持っても結構いけるねっていうことにこう気がついたとかですね。考えさせる授業というんだったらノンネイティブでもできますよ。あと自分自身がこう間違えるのが非常に怖かった。でもその間違いが実は授業のいろんなきっかけになるということにこう気がついた。まあ、こういう気づきというのが結構ありました。そしてやはり研修でこう気づいたものというのを、じゃあ授業の中にこうどう取り入れていこうかというようなことは結構考えた。で、今までこう教えることについてよく考えたことがなかったけども、研修を受けてみたら、ちょっと考えていろんな工夫ってできるんだなっていうことに気づいたというのがありました。
まとめとして、まあ、今回あの対話型 の, あの日本語教師研修をしてですね、やはりトピックを自分の問題として考えることができたというのは非常に良かったのかな。そして各教員が行っているようなことというのを共有できた。そして目的を持った授業見学ができるようになった。これはあの実際の研修を行っていく中で、あ、この授業面白そうですね、じゃあちょっと授業見学しますというような形で進んでこう授業を見ることっていうのがあのできたそうです。そしてノンネイティブ日本語教師がなんとなく日本語を使ってこう授業をするのが不安だったけれども、それに対していろんな自信というのが出てきた。で、この5番というのが一番大きいのかなと思うんですけども、教師間の相互理解というのが深まったというのがあります。で、最後に問題なんですけども、やはり研修の時間が少ないというのは結構いろんな人たちから来ました。じゃあ、研修増やすって言ったら、うん、増やすのもどうかなっていうので、ここら辺はまだ問題かなというふうに思います。また、研修後のつながりをですね、LINE で、こうチャットしながらっていうふうに考えてたんですけども、なかなか研修が終わった後にもう一回こう続けていくっていうのは、うん、なんとなくできなかったっていうのがありました。また、ノンネイティブ日本語教師の滞在がですね、1年ということで、1年だけ継続はするんですけども、また次の年ゼロから始まってしまうというのがあるので、これをこうどういう形かこう残していけないかなというようなことを、まあ、課題になるんじゃないかなと思います。Thank you.